琴音が爽やかにやってくれました。琴音が彼氏と結婚することになり、先日、無事に、彼氏と乙女が顔合わせ。そして、お互いの両親同士、家族親族も含めての顔合わせ終了。そこで、結納の話やら、式の話やら出たんだけど、彼の希望で、式をハワイであげたいという。もちろんみんな賛成で、できるだけ早く予定入れるからよろしく。と言われた。家に戻り、とめことめが、予定やら準備やら話していたとき、何人呼ぶか、という話になった。とめが、お父さん、お母さん、うとめ、お兄ちゃん、夫、孫太郎、うちの息子、栄養、子うと、あとおばあちゃん、大とめ。こっちは6人かしら。ことめ、お姉さん、私は？とめ、だって、嫁子は家族じゃないじゃないの。ことめ、そうだね、血もつながってないし。来られても困るよね。お金もったいないし。電卓カチャカチャ。予算的には、あと一人が限界かな。とめ、とめ妹おばちゃんはどう？あんた、すっごく可愛がってもらって。ことめ、あ、そうね。私、言っときますが、私が行かないのはいいとして、孫太郎は無理ですよ。とめことめ、え？なんで？私、なんでって。孫太郎はまだ2歳ですから、母親なしでは無理ですよ。琴音、でも、式を挙げる頃にはもう3つじゃない？琴音、今のうちから、私が預かって鳴らしておけば大丈夫よ。とりあえず、今日から泊まっていきなさい。琴音は鼻にシワを寄せて、たく、この女、という顔でこっち見てる。とりあえず、外で車を洗ってた夫を呼び、事情を話すと激怒。嫁子を呼ばないなら俺も行かない。と言い張る夫に、とめことめが責め立てた。それでも夫が譲らず、逆に、とめことめに非常識だなんだと責め。とにかく、俺たち一家はいかん。と啖呵を切った。そしたら、ことめが泣き出し、お兄ちゃん、嫁の言いなりになって家族を見捨てるの。あのお母さん、琴音彼の母、ああ見えてすごいきついんだもん。そんなことされたら、私何言われるかわかんないじゃん。お姉さんひどい。私が結婚できなけりゃいいって思ってるんでしょ。私結婚しても、お姉さんみたいな嫁にはならないから。やっぱりあんたは家族なんかじゃないじゃないの。信じらんない。琴音は、嫁子。あんた謝りなさい。と私に怒る。なんでだ。それにしても、すごい連携プレイ。あっという間に私が悪者に。なんか面倒になったなぁ。と思い、夫くんは出たら？孫太郎がいるから、私は出れないって言えばいいよ。普通のことだし。小さい子を連れて行く方が、よっぽど非常識なんだから。これなら、あちらのお母さんも文句言わないよ。それでも、夫は出ないと言い張るので。いい加減にしなよ。子供じゃあるまいし。だいたい、これで破談にでもなったらどうすんの。行き遅れの子姑なんて、私困るって。せっかく引き取ってくれるっていうのに、みすみす逃がしちゃうわけ？部屋はゴミため、作れる料理はゼロ、洗濯すらやったこともないんだよ。これで若さがなくなったら、どうやって結婚するのよ。派遣の仕事しかしてないんだから、将来性なんか欠片もないんだから。誰か面倒を見てくれる人を、とっつかまえないと困るでしょ。正直、ここまで言っていいのかと思ったけど、もういいや、こいつら。琴音は言い返せず、本当のことだから。琴音も口ごもった、似たようなこと言ってたから。夫が、帰るぞ。と言うと、琴音は号泣。琴音、待ちなさい。お父さんが帰ってきたら全部言いますからね。って叫んでたけど、無視して帰ってきた。これだけでも立派なドキュンだと思うんだけど、琴音が自爆したらしい。なんと、彼氏の母からうちに電話が来て、事情を聞かれた。琴音が彼氏に、お兄ちゃんが嫁の言いなりに、と泣きついたらしく、まず夫に、彼氏が直接問いただしたが、嫁の言いなりになって、
子供が小さいからとか、仕事休めないからなどと言葉を濁したらしい。いまいち納得できなかった彼氏一家は会議。すごいきつい彼氏母が、こっちにダイレクトアタックかましてきた。確かにきつい。上から命令するのに慣れてる感じで、すっげー偉そう。いきなり、そちら様のご家族は、式に欠席ということですが、一体どういうおつもりなのですか。私どもが納得できるようなご説明をいただかないことには、引くに引けません。息子はうちの長男ですから。ときたもんだ。一応、子供が RI と言ったら、ベビーシッターを雇えと言われ、夫の仕事 RI と言ったら激怒されて、我が家の長男の式にケチつけられたくありません。私が直接お宅様の会社に交渉いたします。さすが GM 雇用し取りの現役教師。それだけは勘弁してほしかったんで、詳しいことは琴音さんに直接お聞きになってください。それしか言えません。で押し通した。で、昨日の夜、義実家で大騒動になったらしい。夫が呼ばれて行ったんだけど、キャンキャン言われて、全部暴露してしまったとか。彼氏母が、お宅の娘さんの本性が見えました。と言い、とめも、何ですって?ことめは彼氏に泣きつき。彼氏は、お前随分だな。そういう女だったんだ。つうか、部屋見せてよ。どんだけ汚いの。お兄ちゃんとあの女のせいよ、きぃ。人のせいにすんな。と血は喧嘩。最終的には、おとなしいウトが怒鳴り、琴音も土下座して、今後は改めます。と謝罪して、彼氏とは結婚を見送り、様子見の再構築?になったが、もう乙女と彼氏母は、修復不可能なほど、口汚く罵り合ってたそうな。この女と結婚するなら家を捨てろ。って言って、トメが、こんなクソババア付きの男と結婚したら、あんた不幸になるわ。なんですって。この貧乏人。お高く泊まってんじゃないわよ。って。ちなみに、琴音は、夜中に電話をよこして謝ってきた。今まで、何でも人のせいにしてた。お姉さんにも、失礼な態度をとった。あの時頭に来たけど、全部本当のことだった。自分を見つめ直して頑張る、って。その後ろから、トメが、琴音、誰に電話してるの?って叫んでたけど。でも、琴音はまだ若いし、なんとかなるかな?大事に大事に育てられて。あたしすごい、あたし偉い、嫁子は隠した。だって、家事も何もやらされない私に比べて、こき使われる女中。掃除?洗濯?そんなのは嫁子の仕事。嫁子がいない時はいつの間にか出来上がってるもの。だったのが、やっと現実を見れるようになったってところか。でも、こうなってくると、ぜひ、あの彼との結婚を取りやめてほしいもんだ。あの彼氏母、超最悪物件だよね。